どうも皆様こんにちは、こんばんは。私スクナというものです。こんにちは、元気かしら。本日もファンダム様のレベルをご紹介しようの回となっております。了解したわ。それで今回はどのレベルなのかしら。今回ご紹介するのはレベル952ザ・カラプトリアリティです。ここはどんなレベルなのか早速見ていきましょう。まずはレベル952の基本情報です。レベル952こと堕落した現実のサバイバル難易度のクラスはアンデターミンドです。環境は不思議な性質を持っており、エンティティは文書化されていないものが存在しています。アンデターミンドはレベルを文書化するために十分な調査が行われていないレベルに割り振られます。そのため情報が不明または未定のことが多くなります。あと今回の情報はファンダム様に掲載されています。気になった方はぜひ本家様の記事も見てみてください。では次の情報です。レベル952はザ・バックルームズの953番目のレベルです。ザ・バックルームズの中でも非常に危険な奇数レベルであり、絶対に避けるべき場所です。レベル952はザ・バックルームズに入った当初のザ・フロントルームズの外観になりますが、そっくりそのままコピーするのではなく、あなたの記憶に残るような外観になります。レベル952には人がいますが、すべてレベルが作り出した偽のホログラムです。このレベルに出くわした放浪者は、実際に脱出したかのように騙されることになるでしょう。しかし、時間が経つにつれて、このレベルの不具合が明らかになっていきます。この工程は、このレベルに入った瞬間に始まるのですが、気づかれることはなく、不具合は通常微細なスケープにしか現れないことが確認されています。テレビが壊れた時に発生する、ファジングは、このグリッチに例えることができます。あくまでも現実の話ですが、また、グリッチが硬派のエネルギーを変化させた結果、グリッチに色がついているように見えます。このレベルには、入った人にじわじわと悪いことが起こるという性質もあります。これらは通常、放浪者の最悪の恐怖であり、最初は微妙ですが、徐々に悪化していくでしょう。これは現実ではないのではと疑い始める時が来ます。その時、レベルは急速に腐敗し始め、カラプトと呼ばれるレベル限定のエンティティが、放浪者を迎えに来るでしょう。次に、堕落した地下墓地を見てみましょうか。堕落した地下墓地は、カラプトがあなたを捕まえることに成功した場合、あなたが送られるレベルの一部よ。堕落した地下墓地は、いつどこにでも突然現れては消えるグリッチの無限の迷路ね。レベル952のこのエリアは、数秒間立ち止まるだけで迷路のコースが変わってしまうほど不安定な場所なの。稀にだけれど、扉が出現することもあるわ。この扉を少しでも開けると、視界が一瞬歪んで、テレポートして別の場所に移動するわ。窓も表示されることがあるのだけれど、静的な空白が表示されるだけね。この迷路は永遠に続くと言われているの。レベル952のこのエリアに行き着くということは、もう戻れないということであって、放浪者は自分も不具合の一部になるまで、このエリアをさまようことになるわ。次にエンティテね。このレベルには、カラプトと呼ばれるエンティテがいるわ。カラプトはレベル952に存在する極めて敵対的なレベル限定のエンティテね。レベル952の不具合の一部で、放浪者が実は本当の現実にいないことに気づき始めると解き明かされるような姿をしているでしょう。自分が本当の現実にいないことに気づいた瞬間、カラプトがこのレベルに現れ始め、放浪者を追いかけてくるわ。カラプトはレベル952のグリッチの一つの姿をしているため、周囲との区別がほとんどつかないの。にもかかわらず、放浪者に近づくと、何かに追われていることを感じるから、逃げ出す必要があるわ。カラプトが放浪者を捕まえると、堕落した地下墓地か、稀に、ボイドに送られるわ。意識的な意思決定ができないことから、カラプトが感覚を持つかどうかはまだ議論の余地があるわね。こいつに出会った時のやるべきこと、やってはいけないことも紹介しておくわ。まずやるべきことだけれど、カラプトたちとの交流は絶対に避けることね。でもこの時点ではまだどうすることもできず、お手上げ状態なのもまた事実。治療よりも予防が大切よ。次にやってはいけないことだけれど、カラプトと戦うことね。堕落した地下墓地やボイドに簡単に飛ばされてしまうから、カラプトと戦わないようにしましょうね。さて、ここで、追加情報を見ておきましょう。レベル952の発見は、ザ・バックルームズでさえ実際には不具合がないことが知られていることから、ザ・バックルームズが実は高度なシミュレーションであることを裏付ける証拠となっています。レベル952がシミュレーションであることを証明する重要な証拠であると主張する研究者は、通常のシミュレーションと同様に、ザ・バックルームズにも不具合が生じることがあるとしています。そして、放浪者がタスクを完了せずに、レベル399の扉をくぐるなど、本来行うべきでないことをした場合、ザ・バックルームズは放浪者がザ・フロントルームズに逃げたと騙され、放浪者のためにこのレベルを生成します。
カラプトは、シミュレーションの開発者が追加する予定だったのですが、プロジェクトが失敗したため削除されたとされていますが、実際には削除されず、不具合のあるバージョンのザ・フロントルームズが発生するたびに出現します。さらに、このレベルで死ぬことはできません。これは最悪です。また、レベル399の赤いボタンで戻ることはできないでしょう。さらに、レベルマイナス303とこのレベルが酷似していることから、レベルマイナス303とこのレベルが強く結びついているとの推測もあります。次に全焼基地です。このレベルは異常な特性のため、コロニーや全焼基地を作ることはできません。最後に出入り口です。まずは入り口です。どこのノークリップでも、ここに連れて行かれる確率は非常に低いながらに存在しています。特にアノマラスレベルではよくあることです。レベル399のタスクを完了せずにガラス戸をくぐると、代わりにここに連れて行かれます。赤いボタンで戻ってもダメです。ジ・エンドのコンピュータで、ブルーリアリティ.exe を実行する。レベル 1.5 で、チャンスを選ぶ。レベル 399.1 で、ソラリスの地下墓地をプレイする。レベル195のゴッツヘルプマシンにゴッツヘルプコマンドスタートディメンションバリア.exe と入力すると、ここにテレポートすることができます。レベル332のごく稀にあるグリッチされた部屋を長時間見て気絶する。レベル606の砂の上に稀にグリッチのようなものが浮遊していることがあります。これを通り抜けたり、踏んだりすると、ここにテレポートします。最後に出口です。レベル952を確実に抜けるには、カラプトに捕まり、稀に、ザ・ボイドに送られるのが確実です。ボイドに送られずにレベル952を抜けることは可能ですが、極めて稀であり、確実な方法は発見されていません。ログ1。こんにちは、私の名前はマイクです。ついにザ・バックルームズから脱出したようなんです。ゲームセンターで見つけたのは、1枚の紙と赤いボタンだった。私はそれを手に取り、少し歩き回った。そこで何人かの人を見つけて、ここはレベル399で、ここでザ・バックルームズから脱出できると教えてくれたんだ。ガラス張りのドアをくぐるように言われたんだけど、まずすべてのタスクを完了させてからにしてくださいって言われた。さっき拾った紙に課題が書いてあるんだろうと思って見てみたら、すごく難しそうだったんだよ。思考したら死んでしまうと思ったから、やらずに素通りして今に至る。ザ・バックルームズ2のクリップで入る前にいた最後の場所とそっくりだ。何か新しい発見があれば、また更新するよ。ログ2。最近知ったんだけど、私の家は工事用のスペースを作るために壊されていて、家族は何年も前に引っ越したそうだ。どんな手段で連絡しても今のところうまくいっていないから、どうやって探せばいいのかわからないんだけど、続けてみようと思う。今夜はホテルに泊まることにしたよ。明日、更新します。ログ1。一日中、情報系の奇妙なフラッシュが出現していることに気がついたんだ。世界がどこか不具合を起こしているような感じだな。長い間ザ・バックルームズにいたせいで、心が乱れているのかもしれない。まだ知り合いと連絡が取れず、希望を失いかけているんだけど、もう諦めるわけにはいかないな。もうあのホテルに泊まれるほどのお金はないから、別の場所を探さなきゃならない。ログ1ここ数日、外で寝ることが多かったんだが、ザ・バックルームズにいる時はよくやってたから、特に気にはならない。でも、不具合は、時間が経つにつれて、より多く出現しているように見える。一瞬、空が静止したこともある。なんだか自分が現実にいないんじゃないかと疑わしくなってきたよ。ログ1。不具合が出まくっていて、もう耐えられないくらいになっている。何かが確実におかしい。一刻も早くここから脱出しなければ。ログ2。良い知らせと悪い知らせがある。良いニュースは脱出したこと。悪いニュースは、レベル0に戻ったことだ。だんだん大きくなる静電気が聞こえてきた。何も見えなかったけど、何かに追われているような気がして、走って、静電気が近づいてきて、何かに触れられたような気がしたんだ。もうダメだと思った瞬間、レベル0にノークリップで入った。レベル1まで行って、MEG に報告しようと思う。you